レンジ君はさ、田舎のネズミと都会のネズミ、どっちがいい？まるでこの世界で二人だけみたいだね。なんて少しだけ夢を見てしまっただけ。つま先に月明かり、花束の香り、指に触れる指。さよならもう行かなきゃ、何もかも忘れて。ガラスの上を裸足のまま歩く。痛むことに血が流れて落ちていく。お願い、その若い足跡をたどって会いに来て。一緒に夜の学校探検しよう。錆びたプールに放たれてく金魚、靴箱の中を隠したリンゴ、しなびた君の肌